にちは、授業準備 TV のゆめのんです。学級経営において慎重にならねばならない11月、学級のトラブルが増えたり悩みを抱えがちな時期ですよね。そんな時に先生自身が焦ってしまうと、同じように教室も落ち着かなくなってしまうということも。そこで今回は魔の11月を乗り切るため、投稿者の先生にお寄せいただいた先生自身の振り返りを行うためのチェックリストをご紹介します。先生ご自身や学校の環境などに合わせてアレンジしながら行ってみてください。このチャンネルでは先生に役立つ情報を毎日配信しておりますので、チャンネル登録ぜひお願いします。一つ目のチェックリストは日常編。過ごしやすい環境を整え、リラックスして公務に集中できることを目指します。1. 出勤時に先輩や後輩に挨拶をできている。 2. 管理職の先生に挨拶をしてから教室へ行く。 3. 子供たちより早く挨拶ができている。 4. 朝スケジュールにゆとりを持って教室へ向かえている。 5. 放課後にやることを残さないように意識できている。 6. 机の周りが整頓されている。 7. 紙類などいらないものをどさっと捨てる。 8. 栄養教諭、司書、事務の先生方に声をかけられている。 9. できないことを周りに相談できている。10. 周りのイライラする人をどんな人なのか考えて自分の見方を振り返っている。 11. 職員室でスマホを見すぎない。 12. 退勤時間を決めて帰れている。 13. 睡眠時間を確保できている。 14. 自己肯定感を保てている。続いてのチェックリストは子どもたちとの関係編。子どもたちの立場に慣れているかを場面ごとに振り返っていきます。 1. 子どもたちにありがとうを伝えられている。 2. 朝の会の話は事務連絡以外にプラスの話ができている。3. 子供たちに笑顔で語っている。 4. 子供たちの話を作業しながら聞かず目を見て聞けている。 5. 大きな声で叱ったり制止したりしていない。 6. 毎日子供たちの小さな成長を見つけられている。 7. 子供たちの苦手な理由を自分の次の行動に生かそうと思考できている。 8. 子供たちのいいところを一つでも見つけて教室でシェアしている。 9. 子供たちの失敗を広げたり何度も責めたりせず次につなげてあげている。10. 当番活動の忘れはさりげなく教えたり一緒にやるよう声をかけられている。 11. 宿題や物の忘れについては過度な指導をしていない。3つ目のチェックリストは授業編。できないことよりもできることに目を向けてあげるようにしましょう。 1. 授業準備を子どもたちと一緒に取り組んでみる。 2. 過度なノート回収をしていない。 3. バツチェックばかりせず丸チェックをできている。 4. メモ程度でいいので授業記録を取る。 5. 週に1つやりたい授業を考える。6. 挙手や発言が苦手な子どもたちを認めてあげられている。 7. 子どもたちがノートをしっかり取れていることに喜べている。 8. 子どもたちが話を聞けていることに喜べている。 9. 友達同士で協力する様子を見て感謝の気持ちが湧いている。 10. 子どもたちが返事をできることに喜べている。 11. 分かった、できたがあったら一緒に喜べている。いかがでしたでしょうか。今回は投稿者の先生にお寄せいただいた魔の11月を乗り切るため、先生自身の振り返りを行うためのチェックリストをご紹介しました。ポイントは子どもたちのできる姿ややろうとしている気持ちを大切にしていくことだそうです。小さなことからぜひ一つずつ意識して取り組んでみてください。本日の動画が役に立った、面白かったと思っていただけましたら、高評価、チャンネル登録お願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた明日お会いしましょう。